はい、それではもう間もなく30分までまだ時間ありますけど、暑い中早い時間から待っていただいたお客さん、そしてここにいらっしゃるお客さん、いいですよね、トライアルを見に来た人で合ってます？ほら、僕はそう思ってきたんだけど、わって喋ったら、いや、ただ休憩してるけど邪魔になっちゃうから、いいですか？今日も騒いで乗って楽しくやっていきたいと思います。程度に声を出していただけたら嬉しいと思います。ちなみに、初めてトライアルショー見るよっていう方、どれぐらいでしょう？初めてってこと、やっぱ初めて、よろしくお願いします。さあ、それでは、もう、チラリショー、なんだ、登場がかっこいい。最後にやるはずがもう最初にやっちゃった、かっこいい。いいよな、さっきぬくみさんがね、ロードのバイクのエンジンかけて拍手、俺は登場して喋っても拍手は少ないんだから。でもあなた登場だけの拍手ですから、どうですか？よろしくお願いします。たくさんのお客さんいますよ。2年ぶりにね、はい、昨日からもう盛り上げ、ちょっと疲れ気味ですけど、疲れてますか？もうあと残り2回もパフォーマンスをやっていきましょう。はい、まず皆さんに、僕たちが乗ってるバイクはもちろんホンダのバイクですね。カラーリングは多少違いますけど、同じ 300cc のバイクです。そしてナンバーやウインカーはついてないので、公道は走れません。普段僕らはレース練習行く。さあ、そしてホンダ君、喋ってよ喋ってよ。はい、皆さんこんにちは、改めましてようこそ。そしてくるっと向きを変えて、今度はちょっと待ってますか、拍手が少ないな、拍手は。ありがとう。では行きましょう。はーい、まずはウィーにご挨拶。ウィーに拍手は自然と起きてるね。では行きましょう、小林からのジャイアントウィーに。結構いったよね、ちょっと待って、あ、いいね、拍手拍手、おーおーおー、いた、あそこにあとこれぐらいってやってる。これぐらいとかやらなくていいんですよ。でも俺ここまでじゃなくてこれぐらいまでいってるじゃない。いってるってもう過ぎそうですよ。俺はもう古い先輩ですから分かってます。見たいなぁ、こするまで。やっぱり優勝する人は違うんだね。こするくらいだなってさ、グラッて見たくね、見たいよね、見たいよね。しかもあんまりやりたくない。なぜならこの路面が滑らなさすぎて非常にコントロールが難しいんですけど、もうこの回あってもあともう1回だから行きましょう。なんとホンダ元ある今日は下ろしたてのニューヘルメットをこすります。まあ確かに安全なものかぶってるけど、っ笑ってる方と拍手の方がいるけど、打っても大丈夫だけど、それは失敗です。一発目から決めて集中して。さあ、今日はいい感じで皆さんが受け入れてくれてますから、ジャイアントウィール俺も見たい。ではリアフェンダーにも注目。あれ、ちょっと待って、拍手が大丈夫か。さあ、それでは行きましょう。ホンダボトルのウィリー、うわー、めくれちゃってますよ。さらにさあ、うわー、せーくー、ちょ、もうね、垂直以上でいけるでしょ。泥よけがもうガリじゃなくて反対にめくれてますよ。半分くらいめくれてたでしょ。絶好調。これも皆さんの応援のおかげです。これも人もらったんだよ。絶好調じゃないですか。すげえ。余計なことは言わないですけど、ね、みんな見てよくわかる、カラーリングが違うだけじゃなくて、本田君の泥よけ5センチ長い。これこのネタ僕好きなんだけど、この前子供がね、あのテントの中に入ってきましてね、違うイベント会場で本田君を指さしまして。